で、もう一つは手取り14万円が低い。年収が低い。それは嫌だって思ってる。お前も終わってる。なぜかわかりますか？今やスマホ、インターネットで日本全国、だいたいどこに行っても 4G が繋がります。4G が繋がるってことはネットフリックスの動画見放題、YouTube の動画も見放題。大して金かかんないですよ。格安 SIM とか使ったら全然金かかんないです。そういう状態で、例えば田舎に行ったら、昔は田舎に行ったら娯楽なかった。映画館もなかった。アミューズメントパークもなかった。だけど今やスマホの中に全部エンターテインメント入ってますよね。なのに田舎は不便で面白いことがないと思ってるお前が終わってる。しかも田舎逆に家賃めちゃくちゃ安い。生活コスト東京の5分の1以下。やってること一緒じゃないですか。でしかも今 LCC があります。LCC で移動すると東京都内でだいたい1万5000円ぐらいで往復できると思います。つまりたまに東京に来て非日常味わいたいんだったら東京で家賃払って高い生活コストを払うより全然いいです。